皆さんこんにちは。制作過程を3つの動画に分け、完成までを収録しているプラモの時間へようこそ。今回の動画はフェラーリテスタロッサの完成までをお届けいたします。早速まずはクリア塗装から。クリア塗装の工程は全部で3回。使用しているエアブラシはタミヤのスプレーワーク HG エアブラシワイドで、塗料はクレオスのスーパークリアー3をガイアカラー薄め液で1対 1.5 に薄めて吹き付けています。塗装工程1工程目は少し遠目から塗料をボディ表面に対してふわっと乗せるように吹き付け、2工程目は角部分から始め全体をまんべんなく塗装していき、2工程目と3工程目の間に2000番のペーパーヤスリで表面を整え、3工程目は仕上げで全体を塗料が垂れる寸前を目安に吹き付けていきます。万が一垂れてしまった場合はイソプロピルアルコールで塗装を落としやり直したり、リカバーに時間を取られるなど悲惨なことになりますので、慎重に塗装を行っていきます。次に取り出しを行っていきます。クリア塗装後十分に乾燥させた塗装面は一見ツヤがあるように見えますが、塗装面にはまだまだ凹凸が存在しています。この凹凸を消していく工程です。徐々にペーパーヤスリの番手を上げながら滑らかな面にしていくので、前のクリア塗装工程では逆算をし厚めに塗装をしています。取り出し工程としては3回の工程。1工程目は2000番のペーパーヤスリで水取りをしていきます。ツヤが出ているクリア塗装面のツヤを消していく感覚で水取り。2工程目、3工程目はそれぞれゴッドハンド製の紙ヤスを使い、それぞれ6000番、8000番と番手を上げつつ水取りをしていきます。表面の目安としては反射する景色が歪まない程度と考えているので、トイレは拭き取り確認を繰り返し表面を滑らかにしていきます。2000番から始めマットな面が徐々にツヤが出てきたことを確認し終了です。続いて鏡面仕上げの工程です。鏡面仕上げの工程としては3つの工程となります。ドレメルというメーカーのミニルーターに筋彫り銅のバフを取り付け作業を行っています。1工程目はタミヤコンパウンドの粗めで1周。表面を一皮剥くといった感覚で研磨していきます。1工程目で粗めのコンパウンドでは傷を消すことはできませんので、2工程目、3工程目につなぐ感覚で少しずつ傷を消しながらツヤを出していきます。2工程目はタミヤの再目で1周。3工程目はタミヤの仕上げ目で限りなく傷がなくなるよう意識しながら研磨していきます。万が一途中で角が出てしまったら慌てず残しておいたボディカラーなりでタッチアップ。バフが届きづらい奥まった箇所はタミヤの研磨クロスや綿棒などにコンパウンドをつけ磨いていきます。続いてウィンドウモールとトップシェードの塗装を行っていきます。まずは長谷川のセラミックコンパウンドでウィンドウを磨いておきます。そのままの状態でも十分綺麗なのですが、ウィンドウのツヤもボディと同等にし、ツヤの統一感を出していきます。ウィンドウのマスキングはマスキングテープを適当な大きさでカットし、パーツへ貼り付け、塗装したい部分が露出するようにデザインナイフでカットしマスキング。ボディのウィンドウモールも同様に
マスキングをし、大きい部分はビニール袋を利用したりしつつマスク。トップシェードのグラデーション塗装はカッターマットにあるテンプレートを使用し、ウィンドウの R に合わせマスキングテープをカット。ウィンドウをマスキングした上で、まずは一発目、トップシェード部分に対し薄くクリアブルーを塗装。薄いブルーが乗ったら、次は限りなく細めに絞ったエアブラシでトップシェード上部の縁を狙い、何度かに分け塗料を重ねグラデーションを作っていきました。続いて細かいパーツの仕上げ塗装です。ヘッドライトリフレクター部分はクロームマーカーで塗り上げ、リアのバックランプ部分とフロントフォグのリフレクターにはエナメルシルバーを塗装。フォグはさらにその上から長谷川のミラーフィニッシュを細かく貼り込んでいきました。ついでにルームミラーにもミラーフィニッシュを貼り付けておきます。リアのフェラーリエンブレムはフォーアーティストマーカーを極細綿棒にこすりつけた上で塗装。塗るというよりはシルバーの粒子を文字の突起部分に乗せていくといった感覚で作業を行いました。他にはボンネットにブラックを入れたり、フォーアーティストマーカーブラックでクリアパーツの縁取りをしたり、墨入れも行いました。墨入れ塗料がはみ出た箇所はエナメル溶剤を染み込ませた綿棒で拭き取りです。最後に仕上げとなります。組み上げていくごとに重厚なフェラーリの姿が見えてきて、すでにニヤつきが止まりませんが、ここからが超大事。気を引き締めて作業を進めていきます。まずは小物類から組み立てです。エンジンフードカバーやフロントヘッドライトにリアテール、サイドミラーを組み上げていきます。特に難しい部分はなく無事完了。続いてはウィンドウとエンジンフードをボディに取り付けです。それぞれマスキングテープで固定した上で、セメダインハイグレード模型用接着剤で接着。リトラクタブルヘッドライトとサイドのフィン、そしてリアテールも接着していきます。それぞれのパーツがしっかり固定できたら、ボディとシャシーを合体です。後ろからはめ込んでいき、マフラーを通し、サイドフィンを少し広げてシャシーを入れ込みます。そしてフロントとサイド部分はハイグレード模型用接着剤でしっかり固定。完成まであと少しです。ホイールを組み付けると見えなくなってしまう足回りがなんともかっこいいので、記念にパシャリ。エンジン類やこうした足回りがしっかり成形されているので、迫力に満ち溢れた様子を垣間見ることができる唯一の時間。しばし手を止め、ぼーっと眺めてしまいます。さて現実に戻り、ぼーっとするのも終わりにして進めていきましょう。シャシーに対しホイールを組み込んでいきます。ホイールは一度ハイターでメッキを落とした上で、クレオスのスーパークロームを吹き付け、ボルト部分はフラットアルミで仕上げましたが、しっかり素材の表現ができたので満足しています。キーシリンダーには配給パーツのマイナスモールド 1mm を取り付けです。そしてフォグ類のクリアパーツ、遮明プレートにマフラーエンド、ワイパーにお馬さん、サイドミラーを取り付けて、サイドマーカーにはクリアオレンジを乗せ、モデリングワックスで磨いたら完成です。小さい頃に何度か作ったことがあるタミヤ製のテスタロッサー。昔はたくさん店頭で見かけたのですが、今ではすっかりレアなキットとなってしまいました。今回作ったキットも確か高校生の時に購入してずーっと持っていたものだったと記憶しています。
全てのスキルを上げた状態で挑んだテスタロッサですが、完成したキットは圧巻もので、エンジンを細部まで作り上げていく過程や、足回りにインテリアの作り込みでニヤニヤが止まらず、完成した姿を見た時にはこんなにかっこよかったっけと思えるほど楽しめたキットでした。以前作った富士見の348スパイダーともパシャリ。エンジンフードを分け、エンジンを置かずにご飯を食べるもよし、うっとりするようなプロポーションに酔いしれるもよし。皆さんもお手持ちのフェラーリがあればぜひ楽しんでみてください。もっとスキルアップして来年も必ず1台は作るよとテスタロッサに約束をしたところで、今回はここまで。ご視聴いただきありがとうございました。